三井物産はメーカーじゃありませんので、製品を軸にした IoT というのはできませんので、しかしながら関係会社を通じてもうたくさんの現場関係会社を持ってますんで、そこでですねユーザーさん視点に立った IoT をやっていきたいなというふうに思ってます。まずですね非常に大勢の方が参加されているということに驚きました。それと顧客の数なんですけど、少し前に1500社って聞いてたんですけど、ちょっと前に2000社になりまして、今日は3000社ということで、この時期のこういったIoT ベンチャーさんがですねこのスピードで、3000社までお客さんを集められたということは本当にすごいなというふうに感じました。加えて参加している方もですね大企業さんからいろんな方がいらしてますので、本当にソラコムへの期待は強いのかなというふうに再認識しました。技術的にあるいはサービスの中身はもう画期的ですし、非常に秀逸であることはもう間違いないんですけれども、ぜひ日本で一番になるとかそんなケチくさいことは考えずにですね、ぜひもう世界というかグローバルで一番このコネクティビティの部分でですねそういったことをやってほしいなということで、株主としてまたユーザーとして応援したいと思います。今年からはですね本当に IoT が具体的に案件化されて動き出しそうな気がします。そのためにはですねお客様にきちっとしたメリットを提供しないといけないと思いますので、そのROI をきちっと見せてですね、そういったことを着実にやることによって IoT というものが爆発的に進んでいったらいいと思いますので、そういった観点あるいは目線でですね皆さんと一緒に IoT を推進したいと思います。